冒険が好きな部族だ。お、オイラたちと一緒だな。いや、少し違う。お前たちはスリルのある冒険を楽しんでるようには見えないからな。彼らはエクストリームスポーツに夢中らしい。クライミング、ラペリング、火山パルクール、あと、命綱なしに崖から飛び降り、ユムカリュウに舌で引っ張り上げてもらうタイプのバンジージャンプとかな。興味はあるか？確かにオイラたちの冒険とはちょっと違うみたいだな。オイラは遠慮しとくぜ。その代わりそばで応援してやるぞ。あの人がカガリギの民の族長、ワイナだ。行こう。大事なのは心の支えだよ。おお、チャスカじゃないか。久しぶりだな、ワイナ。挨拶は省かせてもらおう。スピリットストーンを貸してもらえないか。待て待て、せめて何に使うつもりなのかを教えてくれ。友達のカチーナちゃんが八神の国に閉じ込められちゃったの。その子を助けるためにはスピリットストーンで彼女の孤名を見つけ出す必要があって。助けるって八神の国に行くのか？うん。八神の国か。あそこは気に障るかもしれないが許してくれ。私に言わせれば、君たちの行動は一人前の戦士にふさわしいとは到底思えない。戦場では一瞬で状況が変わったりする。予想外の事態が起きるのも仕方がない。だが悲劇が起きたのなら、それ以上の死傷者を出さないための手立てを講じるべきではないか。気遣ってくれてありがとう。でも一人前の戦士になる代償として、戦場に残った仲間を見捨てないといけないなら絶対に賛同できない。リスクは覚悟の上だよ。ま、そう言うと思ったよ。どうしたワイナ、普段と様子が違うぞ。冒険のない人生なんて不完全な人生だってのがお前の口癖じゃないか。気にしないでくれ。さすがに八神の国となると場所が場所なだけにな。ただ君たちの決意を確かめたかっただけさ。そこまで意志が固いのならこれ以上は止めない。ほら、スピリットストーンだ。ちゃんとしまっておけよ。壊しても予備はないからな。助かる。お前ら昔からの知り合いなのか？でもチャスカは火翼の集いだよな。チャスカは名の知れた調停者で、どの部族も争い事が起きたら彼女に仲裁を依頼する。そうしているうちに自然と親しくなったのさ。それにチャスカには妹がいてね、クイクって子なんだけど、よくうちの部族に遊びに来ていろいろと手伝ってくれてるんだよ。妹がいるの
ああ、機会があれば紹介しよう。さて、話を本題に戻そう。ワイナ、スピリットストーンの使い方は？君たちもすでに聞いてると思うが、八神の国は現実の世界と全く異なる。あそこはまるで概念が流れる川のような場所だ。君たちが探そうとしている古名は川を泳ぐ魚だと考えればいい。で、スピリットストーンは川に浮かぶ漁船にあたる。だが船だけじゃ足りない。経験のある漁師が必要だ。私がその船を操縦したらダメなの？君の実力と才能からすれば、まあうまくいくかもしれないが、まだ経験が足りない。安全を期すなら私からある人物を紹介できる。それは？名を馳せたかがり木の民の戦士、数えきれないほどの戦場をくぐり抜けてきた伝説の偵察員、ヴィチャマだ。鋭い観察眼の持ち主でかなり勘が働く。それに彼の古名の意味は探察だ。古名を探すなら彼ほどぴったりな人選はいないと思うよ。ヴィチャマ？聞き覚えのある名前だな。アテアおばさんが言ってた戦友じゃない？その人の話なら聞いたことがあるよ。どこに行けばその人に会えるの？マルコが死んでからあいつはよく崖の上から遠くの景色を眺めてる。崖の方に行けば会えるだろう。ありがとう、行ってみるよ。はあ、ああ、うまくいくことを祈ってるよ。そうだが、何か用か？なんだと？じゃあ、八神の国に取り残されたその友人は生きて帰れる可能性があると？そんなことあり得るのか？いや、八神の国じゃそういった類の奇跡だって起こり得るかもしれん。そしたら大丈夫か？顔色が悪いぞ。なんでもない。わかった。手を貸そう。ただし、俺からも一つ頼みがある。まずカチーナの古名を探すために協力する。その後、スピリットストーンを貸してほしい。俺も友人の古名を探したいんだ。友人？あ、さっきワイナがマルコって名前を言ってたけど、そいつのことか？ああ。だが、彼のことはあまり話したくないんだ。すまない。構わない。その条件を受け入れよう。うん。カチーナちゃんの古名を探すのを手伝ってくれたお礼は、必ずするから。ああ。スピリットストーンを見せてもらえるか？なるほど、大体わかった。アビスの教文の原理と少し似てる。八神の国と俺たちがいる世界をつなぐことができるようだ。一旦つながれば、餌の匂いを追いかける魚のようにアビスが湧き出てくるだろう。集落内で使うことはできないな。おお、すごく詳しいんだな。詳しいとまでは言えないが、大体の使い方ぐらいならわかる。原理についてはさっぱりだがな。これを発明したのはシトラリって言ったか。大した才能だ。俺はこれから郊外に行ってスピリットストーンの設置と調整を行う。その間、お前たちにはある二つのものを用意してもらいたい。何が必要なの？すぐ買いに行ってくるよ。まずは鍵縄だ。集落の商人のところで簡単に手に入るだろう。網を編むのに使うから
多めに用意してくれ。網？コメを捕獲するために使うってこと？でも実体のないコメを実体のある網でどうやってすくい上げるの？八神の国でも現実の世界の網に対応する概念を見つけることができる。わかりやすく言えば網の概念でコメの概念をすくい上げるんだ。なるほど。二つ目は？黒曜石を一つ、いや二つ用意してくれ。コメを現実の世界に持ち帰った後、黒曜石に保存する必要がある。本来なら小玉のこのところで買う必要があるが、ちょうどそこの行商人がこちらに来てると聞いた。運が良ければ手に入るかもしれない。お、わかった。ではしばらく別行動だ。あそこに空き地があるだろう。物が揃ったらそこに来てくれ。そうだ、俺がスピリットストーンを独り占めしないよう見張りをつけなくてもいいのか？シャスカはどう思う？必要ない。確かに初対面ではあるが、ワイナが紹介してくれた人なら信頼できる。ありがとう。信頼という言葉は今の俺にとっては嬉しくもなんともないがな。スピリットストーンの設置と調整には時間がかかるから焦らず待っていてくれ。また後でな。変わったやつだな。なんか疲れてるように見えたけど、スピリットストーンの話になった途端やる気が目に見えて出てたぞ。うん、私もちょっと気になった。とりあえず言われた通り鍵縄と黒曜石を用意しよう。カチーナちゃん、もう少し待ってて。必ず助けに行くから。鍵縄？クライミング用のでいいかい？うん、ここにあるものを全部買いたいの。いくらかな？全部？そうだね、3万もらでどう？じゃあそれでお願い。お、あっさりうなずいたね。むしろ値切って欲しかった感じ。でも今は余裕がないから急いでくれると助かるな。はいよ。じゃあサービスでいいこと教えてあげる。鍵縄を買いに来るお客さんはほとんどがクライミングの愛好家でね。クライミングを学びたいならロカって人を訪ねるといいよ。はい、これで全部だ。持って行きな。次は黒曜石だな。ビチャマが言ってた行商人はあそこにいる。行こう。黒曜石かい？ほれ、そこに一つあるよ。よかった。まだある？二つ欲しいの？参ったな。今持ってる雑貨の中に紛れ込んでるかもしれないが、探すとなるとそこの箱をひっくり返すことになる。お願い、探してくれる？ここで待ってるから。あまり気を揉むな。今のところ順調だ。そうだね。さっきリチャマの友人の話を聞いた時、なんだか彼は私と同じ気持ちなんじゃないかなって思ったの。黒曜石がもう一つ見つかればいいんだけど。カチーナちゃんっていつもキラキラした石をたくさん持ち歩いてたんだ。もし八神の国に閉じ込められたのが私だったら、あの子すぐ黒曜石をいっぱい取り出してたかも。お、あったあった。お嬢さん、これでいいかい？
前さんたちが来なけりゃ売れもしなかったもんだ。二つで3000もらにしてやるわい。さ、持ってきな。ところでさっき、ビチャマって聞こえたが、彼に頼まれてきたのかい？あいつはどうしてる？マルコがいなくなってからもう5年だ。そろそろ立ち直ってくれるといいんだが。あいつのことよく知ってるのか？よく知ってるってわけじゃない。ある日酒を飲んでたら偶然耳にしたんだ。彼とマルコは幼なじみでずっと一緒に育ったそうだよ。二人揃って名を馳せていたらしい。戦闘が得意なマルコは数人の大男を片手で倒せるほどの手だれで、ビチャマは偵察と分析に長けてた。二人で息を合わせアビスの襲撃を何度も退けてきたそうだ。5年前、またもや帰化聖夜の巡礼を勝ち抜いた二人は同じチームになった。しかし出発の前夜、カガリギの民がアビスの小規模な襲撃にあったんだ。その時ビチャマは人を助けようとして足を怪我してな。それでどうなったんだ？同じチームのメンバーが訪ねてきて話し合った結果、彼を残して休養させることにした。ビチャマ自身も足を引きずりながら前線に出たところでチームの荷物になるだけだと考えたそうだ。それでみんなでエンジン様に申し出て許可をもらったという。だがその時に限ってアビスの魔物の数が予想をはるかに上回っていてな。判断を誤ったマルコのチームは絶え間なく襲い来る魔物に飲み込まれてしまったんだ。ビチャマは全て自分のせいだと自らを追い込み、それ以来ずっと落ち込んでる。そうだな、人が後悔する理由は行動を間違えたからだけじゃない。何もできなかった自分を責めることもある。過去には戻れないから前を向くべきだと彼に言ったんだが、なかなか苦しみから抜け出せていないようでね。わしらはアビスのせいで多くの苦しみを強いられてきた。永遠に癒えようのない傷を背負って生きる人もいる。彼の傷が癒えたらいいんだが、はあ、話はこの辺にしておこう。もし機会があればお前さんたちも励ましてやっておくれ。頼んでたものは揃ったか？うん、ここにあるよ。いつ始められそう？スピリットストーンは調整済みだ。すぐにでも始められる。約束通りまずカチーナの孤名を見つけるのを手伝おう。それが終わったら今度はお前たちの力を貸してくれ。ああ、なんだ。ああ、そうだ、マルコが死んだ後戦場を見てきたんだ。あいつが負けたのはとてつもなく強い敵にあったからじゃない。数えきれないほどのアビスの魔物に囲まれたせいで死んだんだ。もしあの時俺がいたら前もって危険を察知できていた。敵陣に足を踏み入れないよう慎重にチームを進められたはずだ。あの日から俺はずっと自分を責めてきた。そしてお前たちからカチーナのことを聞いてふと思ったんだ。もしかしたらマルコも死んでなんかいないかもしれない。まだ矢神の国で抗ってるかもしれないってな。でももう何年も前のことだって聞いたぞ。あそこにいる命はだんだん他の多くの魂と一体化するってエンジンが言ってたけど。いくら小さな可能性でも試してみたい。
あいつと約束したんだ。アビスを相当できなくとも最後の瞬間まで共に戦おうってな。話はここまでにしよう。急がないといけないんだろ。概念としてのコメイを捜索してる間、周囲に欠片が散らばるかもしれない。その欠片を集めてくれ。それから戦闘の準備もしておけ。さっきも言った通り、スピリットストーンによって現世と八神の国がつながれば、アビスの力が湧いてくる可能性がある。あの金色のやつがリチャマの言ってた欠片じゃないか。近づいてみようぜ。怖がらなくていい。雷の方が私たちを避けるはずだ。もうすぐだ。もう少し待ってくれ。受け取れ、早く。カチーナのコメを見つけた。待ってろマルコ、あともう少しだ。おかしい、アビスの力がどんどん強まってる。彼の体がアビスに侵されてる。リチャマ、このままじゃ。この命は5年前に亡くなるはずだったもんだ。頼む、もう少し時間をくれ。ほんの少しでいいんだ。ありがとう。マルコ、クソ、なんで見つからないんだ。どうして。これ以上待てない。ムアラに彼を引き離せ。試したけど、アビスの力がしつこく絡みついてて、まるで見えない鍵縄が彼とスピリットストーンを縛ってるみたい。仕方ない。スマンストラリ、避けろ。あのまま放っておけば暴走していただろう。他に止める方法もなかったから壊すしかなかった。お前たちは爆発の衝撃で吹き飛ばされたんだ。しばらくめまいがするだろうが、よくある症状だから心配はいらない。次からは何かやる前に一言言ってよね。さっきはすぐに動けたからよかったけど。避けろと言ったろ。もう、それでも間髪入れずに壊したじゃん。みんなが君みたいな瞬発力を持ってるわけじゃないんだよ。私たち全員派手にやられるところだったんだから。次から気をつける。
にしてもカチーナちゃんのコメが無事でよかった。あれ、ピジャマは？ピジャマ！ピジャマ。結局マルコの孤名は見つからなかった。もう消えちまったのかもな。孤名が消えればそいつは永遠に帰ってこられない。こうなるだろうって最初から予想してたが、やっぱ手遅れだったか。あいつらが出発したあの瞬間からもう手遅れだったんだ。ピジャマ。彼はここ数年さまざまな慰めの言葉を耳にしてきたはずだ。しばらく一人にさせてやろう。お、お、ピジャマの手の中で何か光ってるぞ。手？これは。おいマルコ、まだ力は残ってるか。剣を振る力は残ってないが、喋る力ならまだある。喋れたってしょうがない。俺たちの遺言を聞いてくれる人もいないしな。本当にここで死ぬのか。死ぬのは怖くないが、お袋が知ったらどんな顔するかちょっと想像がつかないな。その点俺はマシだ。両親は早くに亡くなったから悲しませずに済む。ピサック。たく、厄介事を人に押し付ける癖、いつになったら治るんだよ。最後の最後まで俺に見送れっていうのか。俺たちの遺言を聞いてくれる人もいないか。でも万が一ってこともあるだろう。ピジャマ、君は来なくてよかった。悲しむ必要はない。ここまでしっかり生きてくれ。今回の釣りは収穫が皆無だったわけではなかったな。ああ、またあいつの姿を見れて、あいつの声が聞けて、心の底から嬉しさが込み上げてくる。だが喜びの後に押し寄せてくるのはさらなる苦しみだ。苦しみ？なんでだ？マルコはいつもそうだった。何の未練もないように振る舞ってたが、あいつの手はずっと震えてたし、かろうじて笑みを絞り出してた。あいつと共に戦えなかったことを俺はここ数年ずっと後悔していた。まさか命が尽きる瞬間あいつも友のことを考えてたとは。リチャマ。俺は大丈夫だ。族長のワイナは最初お前たちが矢神の国へ向かうことに反対してたと聞いた。実は俺も迷ったんだ。孤名を探すことを手伝うのはつまりお前たちを死地に追いやることだからな。だが一方でお前たちの気持ちは痛いほど理解できた。生きていれば多くの後悔に苛まれる。やり直せるチャンスはほとんど与えられない。罪悪感が心の中で膨らんでいけば、戦士にとって何よりも貴重な資質が奪われちまう。なら最初から最も勇気のいる道を選んだ方がよっぽどマシだ。もし過去に戻れるなら俺は絶対に前線に行く。怪我をしていても俺にできることはあったはずだ。たとえ結末を変えられなくても、あいつと最後まで共に戦えただろう。今になってようやく分かったよ。一度機を逃したら取り返しのつかない重要な選択があるってことにな。だがお前たちはまだその選択の岐路に立ってる。俺と同じような悔いを残してほしくない。ありがとう。君の言葉のおかげでより決心が固まったよ。安心して、
必ずカチーナちゃんを連れて帰るから。私はあの子を必ず見つける。だって約束したんだもん。絶対に一人にはしないって。ならよかった。なんだ体が。ひとたびアビスが体内に入ればその一部が臓器と同化してしまう。たとえ旅人の浄化能力をもってしてもアビスの影響を完全に取り除くことはできない。幸い旅人のおかげでアビスの影響を抑えられてる。あといくつか処置を試してみるといい。例えば呼吸の頻度を下げ意識的に精神を鎮めるのも有効だ。だいぶ良くなった。かなり詳しいんだな。ただの経験談だ。大したことはない。とりあえずカチーナちゃんの孤名を手に入れたから一歩前進だね。まずはビジャマをかがり木の民のところに送ってあげて、ワイナにも知らせよ。スピリットストーンを破壊するしかなかったこともワイナに謝らないと。許してくれるよね。なあクイク、そこに立たれると私もどうしたらいいか困るんだが。私が何を言おうとしてるかワイナおじさんも分かってるよね。君たち二人は本当に懲りないね。このおじさんはもうお手上げだよ。なあ戻ってきた。クイク、なんでお前がここにいる。しらを切るつもり。私がなんでここにいるかお姉ちゃんも分かってるでしょ。皆さんごめんなさい。この人を数分お借りするわ。ほらついてきて。まったく、しばらく失礼する。あのクイクって。ま、話せば長くなるんだが、チャスカの妹なんだ。血はつながっていないがね。部外者の私が言うのは少しはばかられるが、まあ秘密ってわけでもない。実はチャスカはククリュウに育てられたんだよ。彼女は幼い頃ある珍しい病気に患ったことを理由に捨てられたそうだ。その時にアビスの侵食にあってね。ただアビスに飲み込まれる瞬間、彼女の中に生きる意欲が芽生えたんだ。その意欲を糧に彼女は奇跡的に生き残ったが、同時に彼女の中に闘争の種がまかれた。その後彼女はククリュウに引き取られ、ククリュウと共に各地で戦ってきたんだ。なんか戦ってる場面が自然と目に浮かぶな。それからクイクの親に引き取られて人間社会に戻ったんだが、当時のチャスカはまだ戦う癖が抜けてなくてな。クイクはしょっちゅうそんな姉を連れていろんなところに謝りに行ってた。懐かしいな。私も小さい頃チャスカと取っ組み合いの喧嘩をしたことがあるんだよ。彼女との仲はまさに雨降って地固まるってやつなんだけど、今はその衝動をちゃんと抑えられてるみたい。しかも人々の争いを仲裁する調停者になるなんてね。でもクイクとはまだ喧嘩するんだね。大きくなってからはもうしなくなったと思ってたけど。はあ、それに関しては私にも責任がある。もしチャスカが危険なことをしようとしたら止めてくれとクイクに頼まれてたんだ。だが君たちも知っているだろう、チャスカは一度決めたら考えを変えない。なるほど。だから八神の国に行く私たちを止めようとしたんだ。道理でチャスカに普段と様子が違うって言われるわけだね。私はもちろん君たちの冒険を応援しているよ。若い時には冒険も大切だ。私の年ではしたくても無理だからね。そうなったら後悔してもしきれないだろう。
でもクイクの気持ちもわかる。大切な家族が命を懸けてまで冒険するのは誰だって耐えられない。ここなら誰もいないわ。さあ1分あげるから白状なさい。何も言うことはない。たとえ認められなくても私はただやるべきことをやるまでだ。クイクも知ってるだろ。そういう開き直った態度を取られるのが余計嫌なのよ。何も言わずに八神の国に行こうとするなんて海外旅行じゃないんだから。八神の国も国なんだから海外だろ。またまた言い訳ばっかり。まず一つ約束したよね。危険レベルを4段階に分けたでしょ。不可避な場合を除いて危険レベル2までは許す。どんなにやむを得ない状況でも危険レベル3までが限度だって。あたしからすれば八神の国は危険レベル4、つまりマックスなの。そんな場所にお姉ちゃんはこっそり行こうとしたんだよ。正々堂々と競技を勝ち抜いたわけだし、それにこの件は自分にも関係してる。だからこっそりする必要はない。二つ目、ワイナおじさんを買収したでしょ。お姉ちゃんを止めてくれるって約束したのに、おじさんたら何もしてないじゃない。ワイナを問いただす気か。だが彼では私の考えを変えられないし、どんな方法を使っても止めることができないと言ったら。ほらボロを出したわ。やっぱりお姉ちゃんの独断だったんでしょ。今回の件に関してはクイクが私の立場だったとしても行くはずだ。私は私、お姉ちゃんはお姉ちゃん。ごっちゃにしないで。私は広報勤務の医者よ。お姉ちゃんが危険を顧みないで無茶するなら医者として叱りつける責任があるわ。ああわかった。まだあるか。何よその言い方。しっかり反省して絶対に行かないって約束して。ストップ。今回はガチなやつか、それともちょっとした口喧嘩の範疇か。おね、えちゃ、うん、私が冗談言ってるように見える。なら私もはっきり言っておこう。カチーナがこんな目に遭ったのには私にも責任がある。もし何もしなかったら私は私でなくなってしまう。でももしお姉ちゃんが自分の衝動を抑えられなかったら同じ結果になるのよ。その話は別だ。モラルと責任の大切さについてはお前が教えてくれたろ。ナタの地に暮らす人間として然るべき素質を備えるべきだと。自分自身の置かれた状況を正しく把握することもモラルの一つだって言ったはずよ。どちらかを諦めないといけない時だってある。もうやめにしよう。これ以上とやかく言うなら私も本気を出すぞ。ワイナの家の屋根を吹き飛ばしてほしくないだろ。何よ脅してるわけ。お脅しよね。クイク、少しは姉の言うことを聞いたらどうだ。どうしても行くの。私が何を言ったって無駄ってこと。私のこと本当に妹だと思ってくれてる。妹なら私たちの凱旋を待っていてくれ。はあ、お姉ちゃんしょうがないわね。お姉ちゃんったら本当に頑固なんだから。まったく頭が痛い。何か言いたいことでも。君たち二人は血こそつながっていないが本当に性格がそっくりだよ。そうか。前にクイクにも同じことを言ったら彼女もそうかなとさ、言うことまでそっくりときた。部外者である私が言うのもなんだが、時間がある時には妹と過ごしてやりなさい。君たちは二人とも強い子だ。だが強さは孤独に耐えられることを意味しているわけじゃない。ありがとう。気にするな。さてスピリットストーンを使い終わったのなら返してもらおうか。儀式の道具だから私のところで保管しといた方がいいとキーニチが言っていた。
実はその金融野郎がいてくれたら天空のライアーを直した時みたいにできたのに。借りたのは1個だったが2個返そう。ん？そうだったのか。まあ人命に関わる緊急事態じゃやむを得なかったのだろう。しかし問題はシトラリの方だ。特に彼女のものを壊してしまったとなると、後で私から彼女に説明しておこう。八神の国に着いたらくれぐれも気をつけてくれ。無事帰ってくるのを待っているよ。